一発で成功するかわかりませんが、八代あずきさんとピカチュウモードのアレクサ。アレクサ、今日の天気は？ピカピカアレクサ、元に戻って。ピカアレクサ、ピカチュウから元に戻って。ピカピカアレクサアレクサ、ピカチュウじゃない、元のアレクサに戻って。ピカピカいや、アレクサ元に戻って。終わり。ピカ待って、俺はこのまま一生過ごさなきゃいけないの？以上です。失礼しました。ちょちょピ